さて今回の津波が起きた直後、私は気仙沼市役所の対策本部に9時半から詰めまして、終日ずっと見ておりました。そしてそこでですね、この津波でこの制度は役に立ったなというのが一つございます。それはGPS 沖合波浪計というこのシステムです。主管は国土交通省、旧運輸省がやっていただいてますが、潮位を測る大きな数メートルの直径のブイをですね、沖合に浮かべまして、そして GPS を使ってその波の波浪の状況を24時間モニターをしているシステムです。でこれが津波に有効だということを大学の研究者の皆さんがさまざま活用されてですね、実はこの沖合での波浪の変動に応じてコンピューターソフトを使ってですね、シミュレーションをして、どこどこの町のどの何丁目はこのぐらいの波が来そうだという、そういうそのシミュレーションソフトがおかげさまで完成をしております。今回私、その沖合波浪計の情報、そして気仙沼湾の湾に入るところの津波潮位計、湾の真ん中の潮位計、そして2メートルを超えた湾の奥の潮位計、全部見ておりました。本当に30分前に大きな波が来たなと、そして15分後に湾の奥で、湾の手前でこのぐらいの潮位が来たな、そして湾の奥ではこうなるな、分かるんです。ですからこの津波の場合はですね、本当に1分、5分の時間があればみんな逃げられます。非常に有効に働きました。こういうものを活用していただいて、今回はたまたまですね、チリで起きたんで、4時間ぐらい前に大津波警報を出すことができました。ですが、宮城県沖、あるいは三陸沖にこれから大きな地震が来た場合はすぐそばです。おそらく津波が起きてくるまでに、それほど時間がかからない、数十分かもしれません。こういう場合にはすぐ目の前にある波浪計というのが多くの人の命を救う、この設備に関しては私ども感謝を申し上げます。ただ一点ですね、実はまだ精度に少しもったいない不備がございまして、そこで沖合で波浪計で確認した情報をですね、なんとコンピューターソフトには手作業で打ち込まないと情報が出てきません。なぜリンクをさせないかというと、様々これは多省庁にわたる所管だということで、なかなか国土交通省だけで全て完結するとどうなのかとかいろんなことがあってつないでおりません。つないでいないということは、今津波が来て大変だときに職員の人が慌ててですね、データをわざわざそこで打ち込む、こういうことではなくリンクをする、あるいはこのシステムを、津波の被害がある三重県もそうでございますが全体に広げていく、そのようなこれから拡充についてぜひお願いしたいと思いますが、主管される国土交通省からこのGPS 沖合波浪計を使ったシステムについて、その効果についてお伺いしたいと思います。長安豊国土交通大臣政務官。小野寺委員にお答え申し上げます。この GPS 波浪計の、価値というものをご評価いただきましてありがとうございます。現在、全国で11のこの GPS 波浪計が稼働しているわけであります。小野寺委員よくご存知の通り、この GPS 波浪計というものは実際の、潮の、上がったり波の高さというものが、即時に測れるという優れた、ものでございます。しかしながらこの浸水マップというものを作るためには、この実際の、周期の中からですね、本当の高さというものを割り出していくところに実はさまざまなこれまだまだ開発されなければならない、技術というものがあるのも実際のところでございます。現在はそれを人間がこの波の周期というものを見てですね、実際の高さを判定し、それを手入力しているというのが現実であります。このシステム自体、平成22年度のこの4月から宮城沖地震に、対応すべく、自治体と、運用を開始する予定をしておるわけでございます。今おっしゃられたようにデータの、インターフェースのお取り合いをする、そのための開発を、今後、進めてまいりたいと考えております。さまざまこのような、今日は質問をさせていただき、その大臣からも、各省からも前向きなお話をいただきました。このような災害対策についてはぜひ一丸となってこれからも取り組んでいきたいと思いますし、しっかり頑張っていただければと思います。どうもありがとうございました。